球団別、甲斐拓也に対する提示額一覧はこちら。ソフトバンク4年10億、巨人、ソフトバンクを上回る10億以上を提示、それ以外は調査なしか。甲斐はまずそもそも FA するんや、巨人行ってもフルでは出れないぞ、ホークスが似合っていただけに他球団行ったら印象悪くなるぞ、巨人行ったらアーキンなんだねって思っちゃうわ。もうベテランの枠だし、巨人は10億は硬いと思うけど、さすがに出しすぎじゃないか。もうホークスで4年も入れるなら安泰なのにね。中日とか西武が名乗り出すかと思いきや意外とそうでもないのね。もっと需要ある選手だと思ってた。大城いるし別に甲斐いらなくてってのが感想。小林の出番がいよいよ完全になくなりそう。甲斐は星の能力で言っても球界でトップクラスだし、今年は打撃も良かったし残ってほしいわ。ソフトバンクは甲斐いなくなったらだいぶ戦力ダウンするよね。下手したらギータがいなくなるよりも全然損失でかいと思う。甲斐は良い選手だけど年齢的にも迷うよね。おそらくオスナ10億とか移籍組の額が高すぎるから不満に持ったんだろうけど、甲斐の存在価値を見るなら4年15億くらい出してもいいと思う。残ってくれないと代わりの捕手いないわけだし、巨人行きそうだよね。交渉してる段階だし流れ的にも。甲斐とっても人的保証がな、ゲットできるならもちろん欲しいけどコスパがうんって感じよね。10億あるなら他の使い道がありそう。石川大山甲斐が全員巨人行ったら笑うな。戦力バランスが面白くはなりそうだけどね。最後までご視聴ありがとうございました。こちらの動画も見てくださいね。